ダイエットを成功させるために食事内容を見直すことが必要なのは、まあ言うまでもないんですけど、意外と見落としがちなのが食事のスピードです。食事のスピードは肥満に密接な関係があるとされているので、ついつい早食いになってしまうなっていう人は食事時間をできるだけ長くしていきたいところです。そこで今回は早食いで太る理由と食事時間をゆっくりにするための方法を紹介していきたいと思います。早食いの自覚があってダイエットを始めようと考えている人はぜひ参考にしてみてください。それでは早速早食いをすると太る理由について解説していきたいと思います。早食いで太る理由には満腹中枢が関係しています。満腹中枢っていうのは食欲を抑える役割を持つ中枢神経などで、満腹中枢を刺激するためには血糖値の上昇とか咀嚼が必要なんですけど、刺激されてからお腹がいっぱいだよっていう信号を出すまで若干タイムラグがあるんですよね。要は早食いをするってことは、満腹中枢がお腹いっぱいだよって信号を出す前、お腹がいっぱいに感じる前に食事を続けてしまうので、ゆっくり食べる人に比べて過剰にカロリーを摂取しやすくなってしまうので、それだけ肥満のリスクが上がるんです。実際に8年間で500人以上の男性を対象にした研究で、早食いの人はゆっくり食べる人に比べて体重が2倍以上増えていることが分かっています。ダイエットを成功させるために食事内容の見直しとか筋トレを始めることにフォーカスする人がいて、それは間違いじゃないんですけど、食事の時間を長くするっていうのも有効な手段だと思います。それでは次に食事の時間をゆっくりするための方法を紹介していきたいと思います。まず1つ目、ヘルシーな間食をする。ダイエットを始めると痩せたい思いがこう先走りすぎて、どんどん極端な食事制限をしてしまう人が少なくないんですけど、食事量を抑えすぎると空腹感がめちゃくちゃ強くなるので、そうなるとお腹が空いている分早食いになってしまうんですよ。でヘルシーな食事であれば極端に太ることはないので、お腹が空いたらまあゆで卵とか低カロリーかつ高タンパクな間食をするようにしましょう。で2つ目、よく噛むということ。冒頭でも述べたように満腹中枢は咀嚼によっても刺激されます。なので食事ではなるべく噛むようにしましょう。まあ1回口に食品を入れたら30回は噛むといった感じで、具体的な咀嚼回数を事前に決めておくことをお勧めします。で3つ目、噛まないと飲み込めない食品を選ぶ。お肉とか野菜とか果物みたいにしっかり噛まないと飲み込めないような食品を意識的に選ぶのも結構大切です。サプリメントで栄養補給っていうのは簡単にできるんですけど、咀嚼をすることがないので、それだけに頼るとメインの食事に悪影響が出る場合もあります。なのでサプリはあくまで補助食品として利用して、栄養は極力咀嚼のできる食事から取るようにしましょう。で4つ目、テレビとかスマホ PC を見ながら食事をしない。テレビとかスマホとか PC を見ながら食事をすると、その画面に集中してしまうので咀嚼の回数が減る可能性があります。食事をしてることを忘れてしまうというか、なのでこれらの電子機器は食事中は避けた方がいいかなと思います。まあ、おすすめは友人とかパートナーと一緒に食事をすることですね。食品の感想を言い合ったりとか会話を楽しみながら食事をすることで、食事時間が自然と伸びて咀嚼の回数も一人で食事をするよりも多くなります。でこんな感じで今回は早食いで太る理由と食事時間をゆっくりする方法を紹介してきました。冒頭でも述べたように、早食いと肥満は密接な関係にあるので、痩せたい場合は食事時間はできるだけ長くするように意識していきましょう。でどうしても早く食べてしまうという人は、今回紹介した4つの方法、ヘルシーな間食をする、よく噛む、噛まないと飲み込めない食品を選ぶ、でテレビ、スマホ、PC を見ながら食べない、これらの方法を実践するようにしてみてください。今回の動画が役に立ったなっていう人はグッドボタンを、今後配信予定のダイエット情報が気になるなっていう人はチャンネル登録お願いします。